れました。うん。悪いですね。うん。うん。全然違う。全然違いますね。すごく美味しい。本当に美味しいですね。美味しすぎて嫁さんに食べられすぎてですね、もうあとこれしかないです。あと一口しかないっていう、楽しみにしてたんですけど、まあ人生そういうもんですよね。では皆さん、割烹一家の塩辛、興味ある方はお店で買ってみてください。